ブルのある礼拝もね、たまにはいいかなと思いますけども、テーブルあるの今日は聖書開きやすいですね。皆さんの頭を乗せないようにですね、気をつけさせていただきますが、今日の御言葉を一緒に下げたいと思います。一緒に読みましょう。3、はい。求めなさい、そうすれば与えられます。探しなさい、そうすれば見つかります。叩きなさい、そうすれば開かれます。ルカ11の9。はい、非常に有名な聖書の言葉ですね。クリスチャンでなくてもね、求めよさらば与えられっていう、古い言葉で聞いたことのある人も、いるぐらい、有名な御言葉です。でこの御言葉の説明がですね、1節から8節の、5節から8節の、例え話、でイエス様は説明されたわけです、ね、パンを3つ貸してくださいという、そういうお話ですね。でこの例え話、そしてまたこの御言葉を読むときに、一生懸命神様に求めたら神様は与えてくださる、あるいは熱心に乗らないと聞いてもらえないというような印象をもしかしたら持つかもしれませんけれども、今日の御言葉が教えていること、そして今日のその5節から8節の例え話が教えていることは、実はそういうことではないのです。実はもっと素晴らしいメッセージが、この御言葉、そして5節から8節の例え話に秘められています。でその秘密を解く鍵が実は5節にあります。5節を開いてみてください。この5節の中の、ある言葉、この言葉が、今日の御言葉、そしてこの例え話を理解する、鍵になります。その言葉とは、あなた方のうち誰かにという言葉です。またイエスはこう言われて、あなた方のうち誰かにと言いました。これが今日の御言葉、そしてこの例えを理解する鍵になります。あなた方のうち誰かにという言葉が使われている文章、イエス様がこの言葉を使うときには必ず2つの特徴があるんです。まずそのことを見ていきたいと思うんですけども、第1番目にあなた方のうち誰かにという言葉が使われている文章は必ず疑問文なんです。質問の文章なんです。尋ねている文章なんですね。でその他の例をちょっと見たいと思うんですが、同じルカの12章の25節、次の章ですけども、12章の25節ではイエス様はこう言いましたね。あなた方のうちの誰か、同じ言葉を使っていません。あなた方のうちに誰が心配したからといって自分の命を少しでも伸ばすことができますか。質問の文章になってますね。疑問文になっています。尋ねています。17章の7節を見てください。同じルカね、17章の7節。ルカの17章の7節。ところであなた方の誰かに、これは同じ言葉ですけども、ところであなた方の誰かに工作か羊飼いをするしもべがいるとして、そのしもべが野から帰ってきたとき、さあここに来て食事をしなさいとしもべに言うでしょうかという質問になっています。そして、また11章のところ戻りますけども、実は、11節も同じ言葉が実は使われているんですね。あなた方の中で、ここで訳されていますが、あなた方の中で子供が魚をくださいという時に魚の代わりに蛇を与えるような父親が一体いるでしょうかという質問になっています。あなた方の中で誰が子供をくださいという時、代わりに蛇を与えるようなそんな父親がいるでしょうか。あなた方のうち誰か、あなた方の中の誰がって言った時には必ず質問の形になっているんです。質問になっている、疑問文になっています。これが第1番目の特徴です。2番目の特徴は何かというと、その質問の答えはいつでもいいえなんです。そうではありませんという答えが期待されて質問されているんです。あなた方のうち誰かという質問ですから、そんな人はいませんというのが実は答えです。さっきのね、12章25節、あなた方のうち誰が心配したからといって自分の命を少しでも伸ばすことができますか。答えはいいえ、そんな人はいません。そんなことはありませんでしょ。あなた方のうち誰か工作か羊飼いをするしもべがいるとして、そのしもべが帰ってきた時に、さああなたがまず私より先に食事をしなさいと言うでしょうか。この質問の答えは
いいえ、そんなしもべはいません。そんなことを言う主人はいません、ね、11章のこの11節、あなた方の中で子供が魚をくださいと言って魚の代わりに蛇を与えるような父親が一体いるでしょうか。答えはいいえ、そんな父親はいませんということ。このあなた方のうち誰かという言葉が使われるとき、2つのことが起こります。1つはそれは質問の文章だ、疑問文だということ。2つ目はその答えはいいえという答えが期待されて尋ねられているということです。で、そう見ると実はこの5節から8節のこの例えは、普通の文章で書かれているんですが、実は疑問文、質問する文章だということです。長いのでね、こう質問になっていないんですけども、もともとは質問だということです。ですからどういう質問かというと、あなた方に誰が友達がいるとして真夜中にその人のところに行きパンを見つかしてくれって言った時に、その友達が面倒かけないでくれ、もう戸締まりもしてしまったし子供たちも私も寝ている、起きて何かをやることはできないと言うでしょうかという質問なんです。そしてその答えはいいえなんですよ。そんな友達はいないよね、普通そんなことありませんよねということが実はこの例え話で語られているメッセージなんです。皆さん、頼みに行ったのはね、友達なんですよ。見知らぬ人じゃないんです。たまたま隣に住んでいた人じゃない、友達にお願いに行ったんです。皆さん、友達からねお願いされたらいいよって普通言うんじゃないですか。しかもこれは必要な、どうしても必要なことをお願いしに行ってるんです。パンを3つ、ね、これはこの当時お客さんが来たらもてなさなければいけないというある意味、絶対的なルールというか文化があったんです。で、今みたいに携帯やメールありませんから、いつ来るかは分かんないんですよね。だから真夜中に来ることも当然あったんです。で、その時にもてなすものがないでパンを出してあげない、これはとても失礼なこと、恥ずかしいことだったんです。だからこの、お客さんが来た人にとってはどうしても絶対に必要なものをお願いに行ってるんです、ね、ちょっと夜中小腹空いたからパン見つかしてくれって話じゃないんです、ね、夜中ちょっと退屈だからちょっと暇だからゲームなんか遊ぶの見つかしてオセロ将棋トランプとかそういう話じゃないんです。どうしても必要なものをもし友達にお願いされたら、あなたはそれにいいよって喜んで答えるんじゃないでしょうか。例えばね、あなたの友達が、真夜中あなたの家に来たとします。あるいは電話してきたとします。私の子供が急に痙攣を起こして倒れてしまった、病院まで行く方法がないので車で連れて行ってくれないだろうか。で、あなた友達がですよ、あなたにお願いに来たとします。あなたは何て言いますか？面倒かけないでくれ、もう戸締まりもしてしまったし子供たちも私も寝ている、起きて何かをしてやることはできないって言いますか？言わないでしょ、ね、ちょっと今起きて準備するからって寝てたとしてもね、今待ってて、今車出すからって言うんじゃないでしょうか。もしその友達が病院に行く手段がなくて朝までその子供を放っておいて、その子供の病状が悪化していたということをもしあなたが知ったら、あなたは何て言いますか？どうして連絡してくれなかったの？言ってくれたら病院まで私が連れて行ってあげたのにって友達だったら言うんじゃないですか。で、その相手は何て言うんですか？いや、夜中だったから、いや電話したら普通のなんか面倒かける、迷惑かけると思ってって言ったら、あなた何て言いますか？何言ってんの、全然迷惑じゃないよ、水臭いこと言って、だって友達じゃない。それが友達というもの。熱心だからうるさいから言うことを聞くんじゃないです。やかましいからそれを黙らせたいから助けてあげるんじゃない。友達だから喜んで助けてあげる、必要なものを与える、そういうものじゃないですかとイエス様は言ってるんです。そしてそのことを8節が言っています。でもここだけ見るとね、そう思わないんですね。あなた方言いますが、彼は友達だからということで起きて何かを与えることはしないにしても、あくまで頼み続けるならそのためには起き上がって必要なものを与えるでしょう。これをこう読むと、やっぱり、うるさいからね、あくまで頼み続けてそれを黙らせたいから言うことを聞くんだよねって言ってるように見えるんですが、
ここの8節も質問の形、疑問文として読むと意味が通ります。さあ皆さんが、哲平先生、そんな勝手にね質問の形に読み替えていいの？いいんですなぜかというと、聖書が書かれているギリシャ語というのは普通の文章も疑問の文章、質問の文章も同じ形で記されている。それが事実を表す文章か疑問、質問する文章かっていうのはその話の流れ、文脈で判断するんです。日本語でもそういうのありますね。スピリチュアルメビックは朝7時から始まります。これ事実を表している。スピリチュアルメビックは朝7時から始まりますこれ皆さん違い分かりません。最初は事実です。でも2回目は始まりますって言ったら、これは疑問文、質問の文章です。でも文字に表したらこれは同じですよね。ギリシャ語ではそのことが起こるんです。だからここも疑問文、質問の文章として読むと分かります。つまり彼は友達だからということじゃなくて、うるさいから言うことを聞くんですか？うるさいからあくまでも熱心に言い続けるからその要求に応えるんですか？今までの話の流れからするとこの答えはいいえなんですよ。これまでの、5節から9節8節をまとめるとこういうことになります、あなたに友達がいるとしてパンを見つかしてくださいって、お客さん来たらどうしても必要なんですって言った時に、あなたの友達はうるさい、めんどくさい、今寝てるからそんなことはできないよって言うんですか？言わないですよね。その友達はあなたがうるさいから与えるんですか？違いますよね。友達だから喜んであなたの必要に応えてくれるんだよね。それが友達というものなんだよねということなんです。人間の友達でも本当に必要なことがあるならば、迷惑だと思わないで喜んで助けるとするならば、神様はそれ以上の方だということです。人間の友達でもそうなる。そしてその関係が深ければ深いほど助けたい、ね、自分が多少迷惑だと感じるようなことでもそれは迷惑と感じないのであるとするなら、神様はそれ以上にあなたに必要なもの、喜んで与える準備ができているのだということなんです。だから今日の御言葉なんです。求めなさい、そうすれば与えられます。探しなさい、そうすれば見つかります。叩きなさい、そうすれば開かれます。神様はあなたが熱心だから、うるさいから祈りを聞くという方ではない。うるさいからしょうがないからあなたに応えてあげるというお方ではない。あなたに必要なことは喜んで与える準備をもうすでにしておられる。あなたが求めるなら喜んで、何の迷惑とも思わないで答えたいと思っているお方なんだ。だから10節なんですよ。誰であっても求めるものは受け、探すものは見つけ出し、叩くものには開かれます。今日の御言葉のイメージ、この御言葉を通して私が求めている神様のイメージ、少し変わったでしょうか。私が一生懸命で交渉して、神様こうじゃなきゃダメなんですって言わないと、神様もしょうがないな、そこまで言うならって言う神様じゃないということなんです。で皆さんね、そうだ、神様必要なものを与えてくださる、ね、これ何回も聞いてますね。いつも聞いています。でそういう時に私たち罪人だからどうしてもね、こうマイナスに考えるんですよ。そうだ、神様は必要最低限なものしか与えてくれないんだって思っちゃう。ではない。必要なものを与えてくれるけども、必要最低限というわけではないんです、ね、あなたの生活は必要最低限になるようにそこまでは与えますよということではない。神様はただ必要なものだけではなくて、良いものをあなたに与えたいと思っているんです。で実はこの後のところで書いてるんですけども、親子関係でね書いています。親は自分の子供に良いものを与えるでしょう。神様は同じようにあなたに良いものを当然与えたいと思ってるんですよということが書いてあるんですが、私は基本的に子供に必要最低限のもの
しか与えないことが多いですでも、年に何回かね、どっかに連れて行ってあげたり、旅行に連れて行ったりします。でそれは子供にとって本当に必要か、絶対必要かと言われれば絶対に必要ではありません。別に旅行に連れて行かなかったって死にはしませんしね。絶対必要かと言われたら絶対必要ではない。でも私はそれを与えるんです。なぜか、良い経験をしてほしい、良いものを与えたいと思っているからです。神様は確かに私たちに必要なものを与えてくださいます。でもそれは必要最低限ということではないんです。必要なもの、そして良いものを与えたいと思っておられるお方だ。その証拠がクリスマスです。神様は私たちの救いに必要な、そしてそれだけではない、世界で最も一番素晴らしいイエス様を与えてくださいました。神様は熱心じゃないと与えないという意地悪な方じゃない。私が求める前に、願う前に最高のプレゼントをもうすでに与えてくださっているのです。だから求めなさい、だから探しなさい、だから叩きなさいとイエス様は言われた。だから私たちは確信を持って期待して祈っているんです。なぜパンを見つかしてほしいとその友達のところに行ったんですか？それはその友達がパンを最低3つは持っていると知っていたからです。そしてその友達にお願いしたら必ずいいよと言ってくれると期待していたからです。私たちも同じです。なぜ神様に求めるんですか？なぜ神様に祈るんですか？それは神様は私の祈りの答えを持っている、祈ることに答え力を持っておられるということを私たちが知っているからです。そして最高のプレゼントであるイエス様をくださったこの神様は私たちに必要なもの、私たちに良いものを喜んでいいよと与えてくださるお方だと私たちは期待するからです。それが今日の御言葉の意味です。もう一度御言葉を一緒に告白しましょう。3、はい。求めなさい、そうすれば与えられます。探しなさい、そうすれば見つかります。叩きなさい、そうすれば開かれます。ルカ11の9。今日は2つのことを、この時間に一緒に祈りたいと思います。1つ目は人々の救いです。今日クリスマスがたくさんあります。ラブリーメビック、スペシャルメビック、ボーイズスペシャルメビック、ガールズ、キャンペーン、青年、今日だけでも5つあります。そこに、VIP が来て、新しいお友達が来て、イエス様のことを聞き、イエス様を信じることができるように、あるいは聖書の学びをする決心、あるいは洗礼を受ける決心、あるいは礼拝に来ようという決心ができるように、人々の救いのためにまず祈りたいと思います。2つ目、お金の必要のために祈りましょう。クリスマスのこのたくさんのお金がかかります。必要が満たされるように、これ必要ですからね、必要最低限ですからね、必ず与えられますから求めましょう。それから新街道の必要のために祈りましょう。3000万です。これも最低必要ですからね、最低必要は与えられますから、それ以上良いものを与えられるようにですね、お祈りしたいと思います。人々の救いのため、今日のクリスマスのためで、もう一つは、金銭的な経済的な必要、クリスマスの必要、新街道の必要、このことを今一緒に神様に求めたいと思います。求めなさい、そうすれば与えられます。探しなさい、そうすれば見つかります。叩きなさい、そうすれば開かれます。今一緒にお祈りしましょう。天の